さあ、その他視線が欲しい方がいれば声をかけてください。公式カメラマンの方は大丈夫でしょうか。はい、 OK です。それでは一言ずついただいていきましょう。まずは花渕選手、今回初参戦おめでとうございます。いっぱい走って楽しかったですこの新東京サーキットのコースも慣れました？慣れました。はい、そうですね。また練習重ねてレース出場してください。はい、はい、ありがとうございました。素晴らしいコメントありがとうございました。さあ、そしてこちら佐藤選手、こちらもね、今日もダブルエントリーで、こちらも表彰台おめでとうございます。ありがとうございます。こちらのマックスのクラスはちょっと難しかったですか？はい、ね、でもなんかまだもうちょっといけたかなって感じです。そうですね。いや、カデットがあれだけ早かったですからね、マックスも練習すれば多分グッとタイム上がってくると思います。またね、次戦練習して頑張って、レース参戦してください。 はい、でも昼休みの前に気づいたんですけど、リアのハブのベアリングが潰れてたから、あれがなかったらもうちょっといけたかなって感じです。じゃあ決勝は直していけたのかな？いけないです。そうですか。じゃあ次は、はい、決勝のギリギリ前で気づいたので。ああ、そうか。じゃあ、そうですね。まあ、ちょっとね、今回はね、準備期間が短かったですが、また次戦頑張ってください。はい、貴重な機会ありがとうございます。ありがとうございました。さあ、そしてこちら見事優勝おめでとうございます。ソルティ B 選手。ありがとうございます。今日のレースいかがでした？はい。はい、ポールスタートはどうでした？緊張しましたか？はい、ちょっと緊張しましたでもいいスタートが切れました。今の、優勝した気持ちを一言お願いします。すごい嬉しいですじゃあここまで応援してくれた皆様にも一言お願いします。応援してくれてありがとうございます。ありがとうございました。いいですか？さあ、シャンパンファイト、蓋取ってみて、蓋取ってみて、手でさあ、蓋を頑張って、無理かな、頑張って頑張って、ああ、かけるくんが終わっちゃうさあ、ちょっとね、ちょっと手伝ってもらいましょうか。飯塚さん、ちょっとサポートお願いしていいですか？あ、さあ、ソル TV は行きました。さあ、レオンくんも行けるかな。さあ、行きました。シャンパンファイト、おめでとうございます。さあ、マイクロマックスクラスシャンパンファイト、ありがとうございました。おめでとうございました。では改めまして、盛大な拍手をお願いいたします。